はいどうも、かすきです。はいどうも、ティートたかしです。おはよう。おはよう。3分だ、どこ行く？カット。あのカット。おー、ティンティン、カットか。おー、今さけってやん。あのドキンドキン、あのタコで、怖くないの？石の笠様、誰と行く？クヤカイ。カイカットか。石黒ガーガーなカイカイ。イカウデンで、なのへんてでやこったこったインジェクションに。おお、そうよ、カズキは注射する時も泣かなかったし、セコヤカイタコツナインジェクション。おお、ガーガーリバシャイヤクナアティジャニンでサンビナコヤカイ。ああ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 。アテジェニーもか、フィンディナーガーガーで、ああ、カイカイラン。うん、今日はね、カズキが大人になる日です。オーティンティンをね、カットしに行きます。それもね、カイカイと一緒なあ、どうなるか楽しみです。それではまた後ほど、バイバイ。バイバイ、バイ、行ってきます。大人になります。大人に、大人になってきます。なってきます。 Yes。 今からカズキが男になってきます。そうそう、サビ、男になります。男に、男になります。全然カズキは分かってないから元気や。どれがそう、これクヤ、クヤ、サンダル。ストップだ、ストップ。ストップ、ストップ。ストップ、ストップ。今、これ、バイアップでしょ？じゃあ、ストップしてっての？ストップ、ストップ。そう、アリスカちゃん。そう、アリスカちゃん、このバイク、トライセケール、僕の義理の兄貴がね、売りに出したいということで、兄貴はこの他にね、あのフェラーリ1台持ってるんで、これを売りに出すということで、確かね、お嫁ちゃんのフェイスブックにも載ってるんですけど、まだまだ綺麗です、これ作ったばっかりなんでね。でこれを、8万5000ペソだったかな、まだまだ新しい、これ作ったばっかりだから。マカの8万5000ペソ、多分30万ぐらい、30万35万ぐらい、円30万、ね、かなり安いんじゃないかと。28万から、ね、結構綺麗で安いです。新しいだよ。新しく作ったんでしょ。ね、これがね、今売りたいということでね、誰か興味がある方、僕にご連絡ください。というわけで、今からカズキのおーティンティンカットに行ってきます。この顔が帰りはどうなるか。それでは後ほど。
通れないかな。ちょっと迷ってます。ここはマダプダップ、マーケットやるとこだね。ここは今準備中。どんな写真に Pokoknya itu jonjong kayak ini. Klinik. Kan aku ngerti ada. Oh, shit. Kan makanya jalan kayak ini, Kak. Ala, ala dan jalan kayaknya. Seratu ya, namun kayaknya. Ayo, Pak, depannya. Apa itu nak, kayaknya. Oh, shit. Kuya, dong. Kedek, dong. ゲット準備中やね。カズキのオーティンティンカットの病院到着です。ここやね。病院ですね。たまたま知り合いがいたっていうことです。なビデオ大丈夫か聞いて。なんでかモカランモカモカランたまのオッケーね。チェックランチェックママヤダマサケ。チェックランだ。プエデカ。6ママヤオクトーバー7。ヒンディプエデ。ヒンディプエデ。マリットダウン。ママヤだ。ネクストタイム。プレイパープレイプレイ。ヒンディプエデ。さやんな。Pwede kayo po, kaya nung yakaya niya po naman dito. Basta mo dito. Ano naman? Ano naman? Japan wala. Ano naman?
いやビデオ撮りたかったな。カイカイ、カイカイ登場。夫も顔カイカイ、あのなフェイス、タコットなフェイス、いかんインディペデナー。カイカイはね、もうこの年10歳なんでね怖がってるな、カイカイ。いや、カイカイもダメだって。グレイフォーネイエン、グレイファイブネアイエン。これあれじゃないの、こうやって剥くようにしないとダメじゃないの。だからリキがコンテコンテリーゴジャパンスタイルだ。わあ、今回は2人まだ適してないということで。カイカイ、あのな食べる。いや今回はねちょっとねまだ適してない、おーティンティンなので今回はできないね。また今度。残念でした。いいビデオが撮れたかなと思ったんですけどね。でもちなみにここはマダプダップ、ここの月あたりであのナイトマーケットがよくやるとこですね。そしてここのドン付きのこの医者、ここでオーティンティンのカットができるということでね、なかなか綺麗な病院で、たまたまねあの先生がね昔弟と一緒に働いてたということでね知り合いでした。それではまたネクストタイム。カイカイ、ウー。残念。それでは帰ります。帰りは一緒。ファイブスターバスの名前みたいですけどね、このチキンがね僕は一番美味しいと思います。今日はね、カビーテの方から素敵なファミリーがね僕のティトタカシファミリーのね、スタジオに遊びに来るとね連絡があったんでね、いろいろおもてなしをしたいと思います。まあおもてなし言ってもね僕ができる限界の範囲で、そしてできたらコラボ動画をね撮っていきたいと思いますんで、皆さん楽しみにしておいてください。残念ながらこの2人はおちんちんをね今日カットする予定だったんですけど、サイズがまだダメだということで今日はできませんでした。またねあと何年か過ぎてからねおちんちんをカットしに行きたいと思います。さあ、あのなおちんちんカットっといカットなスタイル、あのなイカンは。よいよいよい。
はい、というわけでね、今日は残念ながら大チンチンはねカットできなかったんですけど、この後素敵な方がね来てくれるということで楽しみに待ちたいと思います。それでは。